じゃあこんにちは。さあ豊さん、はい、あの巨人の坂本選手と、はい、あの大城選手があの PCR 検査、まあ、一時ねびっくりしたな。あれびっくりしましたね。また開幕伸びたと思って。いやそうです、これどうなることかと思ったんですけれども、はい、まあ、あの美容性っていう新しいワードが出てきて、さらにその後の検査で2回とも、まあ、陰性になった。でその濃厚接触者だったり巨人の選手をさらにもう1回 PCR 検査したところ全員、まあ、陰性、大丈夫だったということで、まあ、巨人は練習試合を再開しましたけれども、これ、まあ、率直にどう思いました？いやいや練習試合再開っていうのを美容性っていうのがなんか怪しいな、なんかな、いろいろなこう判定の基準ですよね、うん、だから良かったよな結局は。あ、そうです、そうです。だから過去陰性になったでしょ、はい、過去にかかってた可能性が、うん、可能性があるということでしょ、はい、うん、まあまあでも大事に至らなくてよかったと思うけど、はい、だけどこれ球団によって検査する、はい、してないいろいろあるわけでしょ、はい、バラバラでしたね、うん、だからまあこれはやっぱりもう全員検査をしてスタートした方がいいよね。もうそうですね、この期間にということですよね。で私ちょっと NPB のサイトで、うん、プロ野球がそのシーズン開幕してからコロナに関する規定どういうふうに設けてるのかなって調べたんですけど、これ5月22日に出されてたものが現時点で最後なんですけれども、これ PCR 検査でまずシーズン中陽性と選手がなった場合は陰性が確認できてからまず14日間は自宅待機にならなきゃいけない。まあ、本人がかかったのでそうだと思うんですけど、さらに濃厚接触者と判定される可能性があるときは速やかにチームから離れなきゃいけない。自分がかかってるかかかってないか分からなくてもですね。さらに同居する家族が陽性となった場合も14日間の自宅待機の見通しで、 PCR 検査で陰性となったり医師に検査が必要ないと判断されたりした場合も本人や同居家族が体調不良を訴えれば7日間の自宅待機になる。いやだからもう家族も巻き込んででしょ、はい、だからもう本当シーズン中はもう家族に会えないぐらいの感覚じゃないと、そうですね、これはもう成り立っていかないよね。そうですよね。プラス、うん、これをもし規定を設けてるのであればこの練習試合も本来であれば、まあ、自宅待機だよね、はい、これ全員巨人が練習試合できしてはいけないということになったと思うんですけど、だからまあ専門家に聞いたんでしょ、はい、だから美容性っていうのはどういうことなのかっていう、うんうんうん、だから感染リスクが少ないということを発表になったよね、はい、まあ、リスクは多少あるのかもわからないけど、うんうん、はい、もう本当に微量だということでしょ。その後ジャイアンツが全員検査を受けて陰性だったということが発表されてるわけだから、はい、だからまあ感染リスクはなくなったということで練習試合をやってるんだと思うけどね。ただ再開が早かったですよね、練習試合の。まあまあ2人はね隔離をしたから、もちろん、はい、うん、だからでも隔離して両方とも陰性で2回とも検査の結果が陰性だったわけでしょ、はい、そしたらもう出してやってもいいと思うけどね俺は。あ、逆にですか。逆にだって陰性だもん、うつらないでしょ。ただ多分あれでしょうね、あの慎重に慎重にっていうことなんだと思うんですけど。いやだから、うん、そこまで慎重にやるんだったら全員検査だし、うんうん、でまあ J リーガーが行うであろう2週間に1回の PCR 検査を全員に受けさせるっていうことでしょ、はい、だからまあそういうことまで徹底していかなきゃいけないけど、うん、ただ球団によってこう温度差が違って、はい、検査をしないするっていうことになってくると、はい、だからもうそんなに神経質になってももう仕方ないのかなと思うよね。まあ神経質にならなきゃいけないんだけど、うんうん、だけどもう乗っかろうとしてる船だから、うんうん、だからもうそこはもう信じていくしかないんじゃないの。あ、だからあんまり怖がっててもさもう何もことが始まらない、はい、まあ例えば感染のリスクがあるっていうふうな移動、はい、だからもう移動は絶対しないとかさ、はい、もうそういうふうになってくるともうプロ野球じゃなくなるしさ、まあ、そう面白くもなんともなくなるよ、うんうん、だからもう陰性って言って2回だから入院患者も陰性が2回続くと退院でしょ、はい、でその後は多分でも自宅で待機しなきゃいけないんですよ何日間かは。まあそうだよね、はい、そうなんですよ。それ片岡に聞いたら一番早いと思うけど分かると思うそうですねいや分かると思うんだけど、はい、でも、うん、美容性これさ出てくると思うよ。まだシーズン入ってからシーズン入ってくるとやっぱ体力的に落ちた免疫力が落ちた、うん、まあ、そうなってくると感染したみたいなさ、うん、でも感染したものが出てきたとかさ、うん、もうそういうことになってくると思うけどね。で家族も
なんか体調が不良、はい、で自分もそしたら家族が体調不良になったら、はい、自分も自宅待機なんでしょ。じゃあチームから速やかに離れなきゃいけない。だからそれを隠してたらまた問題になるしな。なります、なります。いや俺は大丈夫だって熱ないとか言ってるとさ、はい、これもまた大問題になるしさ。そうですよね。だからその取り決めはやっぱりしっかりして、うん、はい、本当に全員に検査が行き渡るようにしとかないとね、うん、もちろんもちろん。でもこれ本当にこの規定通りに行くんであれば、誰かチームで一人そういう家族で陽性が出たら、その選手はもちろん自宅待機になって検査もしなきゃいけないですけど、この選手も陽性になった場合、濃厚接触者っていうとチーム全員だ、一部の選手であればベンチ入りしている選手、コーチ全部、監督も濃厚接触者に値するわけですよね。まあそうだよ。そうするともう濃厚接触者と判定される可能性があったら速やかにチームから離れなきゃいけないので、全部一軍のチームと監督コーチがごそっと自宅待機に、はい、なる可能性がもちろんある。だから、うん、まあ、そうなってくると、はい、またプロ野球はストップするよね。でそうですよね、うん、パリーグだけ、じゃあセリーグで出たらパリーグだけ続けるっていうわけにも、うん、だから万全にやるんだったらもう PCR 検査を開幕までに全員受けさせて、疑わしきは隔離、はい、で濃厚接触者じゃない人たちは稼働するという、うん、もうそうやってやるしかないでしょ。もう徹底してそこは徹底してやる方がいいと思う。チームごとに分けるんじゃなくてってことですよね、うん、でヤクルトの村上が微熱があってあれしたら扁桃腺も、はい、まあ、これからやっぱそういうことも起きてくるよね、まあ、プロ野球選手が風邪ひかないっていうことはありえないわけだから、だから風邪ひくし、はい、で体調悪かったらまたまあ騒動になってくるわけじゃない。そうです。あ、検査の結果が出るまでちょっと待ってみたいな、うんうん、そういうことになるわけでしょ、はい、でもまあ確かにそのたびに一時中断して始めて中断して始めてだから、まあそうだよね、またちょっとねどうなんだろうってなってきます。人間だから風邪もひくしさ、はい、体調も悪くなるよ、やっぱりやってると、うん、はい、だからそこでどうするかだよね。そうですよね。もう専門家委員を置いといて常に必ずそこに店に行くとか、うん、検査を受けに行くとかしないとね、うん、そうですよね。で豊さん今そのね足並みはもう統一した方がいいっておっしゃってましたけど、やっぱりこう練習試合を見てもそのスタジアムだったり球団によってその規定がもう、ま、今まちまちになってて、はい、例えば横浜スタジアム、まあ、DeNA ですよね。あのベンチでも首脳陣もマスクを使用している。で控え野手はマスクをつけて、守備時は一塁側のベンチだったりとか、攻撃時は一塁側のエキサイティングシートに間隔を空けて座っていると。でも例えば一方で巨人はマスクは全くせずにこう試合をしていたりとか。俺思うんだけどさ、はい、感染してない同士が、うん、例えばハイタッチしたって別にいいわけでしょ。もちろん感染してなければですね。なければでしょ、はいはいはい、でその検査をはっきりすれば、うん、ハイタッチとかもしてもいいんでしょ。多分ベンチに座ってて声出してもいいんでしょ別に。多分潜伏期間が分からないからだと思います。その1週間経って出てくる人もいれば、もしかしたら2週間とか経って出てくる人もいるから。もうそんなんだったらさその検査方法で分からないのか、出る出ないっていうのはね、分かんない。しかもその検査によってもその精度がやっぱり違うみたいで。そうだな、はい、でやっと今でもコロナもいろんな型ができてきてるみたいな、うん、いや怖いですね。だから感染すると強く出るものと、はい、潜伏期間を置いて出てくるものと、はい、かかってるけど症状が出てこないとか、だからまさに坂本選手、まあ、いろいろあるみたいな。坂本選手、大城選手はその最後のパターンですよね。かかってたけれども発症しなかったっていうパターンだし、いろいろやっぱウイルスも耐性をつけてくるというか。いやいや考えてるよ。でこの手で本当に。いやいや考えてるよ。ですよね、だって人間がいないとウイルスって生きていけないわけでしょ。中に入ってきてそこで、そうそう、あ、だからほっとかれると死んじゃうわけじゃない。だからなんとか入ろうとするよね。 それはやっぱり寿命を長くしたいと思えばさ、発症させない方が自分は長く生きられるわけで、あの手この手できますね。厄介だな。だからやっぱりその共存していかないとっていう、うん、まあ、今そういうふうになってますけれども、ただこのそのじゃあマスク着用を、じゃあ実際選手がマスク着用してやるなんていうの無理じゃないですか。プレーはね、プレーは、うん、じゃあ監督はするのかとか、あとあのアンパイアはそのガードの下にマスクをするっていうのは出てるみたいですけど、うん、あとはその一塁コーチャーと三塁コーチャーで手袋をするしないっていうのも出てて、うん、一塁コーチャーは手袋しても特にこういうのはあんまないのでいいらしいんですけど、三塁コーチャーの場合選手から見づらいと手袋をしてると
三塁コーチは。いや、そんなことない、白手袋だったら大丈夫だよ。分かるよそんなもん。そういうところでありましたね。こんなマジで分からないはずがないじゃない。なんでしょうね、視力が悪かった。だって無観客でやるわけでしょ。そうです。声だけでもいいじゃん、いけーって。マスクしてるから。マスクしたら声ぐらい通るよ。通りますかね。通るそんなの手袋したって何だっていいじゃん。まあそうです。だからさ、冬の寒い時なんか手袋してたよ俺なんか。あ、こうちゃんね、うん、あ、まあ見づらいっていうのは、回してる時よりもこうあのサイン出してる時にあの見づらいのかもわかんないね、こうやってやってると。確かにそうですよね、うん、あ、そういう意味でか。まあそういうこともあるだろうけど、うん、でもやっぱこう球場によって取り決めが違うっていうのもちょっとな、慣れるのに、うん、いや、そうですね、嫌だよね、はい。あとやっぱりその移動のリスクは NPB の条文に、あの規定にも出ていて、ただその集団で、ね、例えば新幹線だったり飛行機移動するときには、え、混雑の時間帯を避けるっていうのが出てたんですけど、まあなかなかいつ混雑するか難しいですね。まあまあ時間帯は割合で出てるんじゃない。あ、出てくるのか。あとは選手を分けるとか、うん、こう3組ぐらいに。いや、それは分けなきゃいけない。そうですよね。それと J リーガーは、はい、ポジション別で、うん、同じポジションを被らせないように行動させるっていうのをやったよね。そっか、一気になっちゃったら友達だから、レギュラーも半分に分けて移動を全、はい、絶対違うようにするとかさ、はい、うん、その中でもポジションをこう変えてやるとか、うん、ピッチャーだったらピッチャーだけやるって言ったら感染リスクが高まるから、うん、ピッチャーが全員いなくなっちゃったって、ね、試合にならないし。もうそうですよね。だからまあそういうふうな配慮はしてほしいけどな、うん。ただ一つ言えることは、マスクしてコーチャーボックスにいたりだとか、うん、ベンチでマスクしてたら顔を使ったサインは殴らるな。こう、なんかだからこういう風に これとかなくなるなって。じゃあサイン変えるかも。だからここら辺を見てたらサインが出てる。ここですね。そうそうそう、それも今年のなんかだけのサインになりそうですね。あれ意外とね、簡単に見破るやつがいるんだよ、体だけのサイン。ああ、あ、それって顔もあるから。いや、顔があると範囲が広がるじゃない、はい、じゃあ顔をやめてここだけで行こうってなると、うん、意外と見破られたりとかするよね。あ、サインをね、まあ、盗みじゃないですけどバレてしまうっていうことですよね。可能性があるね。じゃあそういうところもちょっとまた違う意味でそのチームは対策というかサイン対策なんかもしなきゃっていうことですよね。コロナだけじゃなくてっていうことですよね、うん。まあ、ただね、ちょっとあのコロナ その試合始まってからどうするのかっていう、さらに具体的なちょっと内容っていうのがまだなかなか出てこないので、なんかちょっと本当に今回ね、その坂本選手と大城選手は練習試合で、逆にこれがきっかけにちょっともうちょっとよりなんかこう具体的なことが、対策が取られる、まあ、でも良かったよ。いや本当にな、はい、ただやっぱこう離脱したっていうのがさ、ちょっとの間でも、はい、体は元気で、うん、なんでっていうストレスもたまるだろうし、やっぱパフォーマンス上げていかなきゃいけないからさ、はい、時間間に合うかなと思ってさ。で、両方とも主力の選手ですからね。 その辺もすごい気になりますよ ね。だからまあしっかりしたね、はい、規定を設けて、はい、まあ、やってほしいと思いますね、はい、はい。